はい、今回はですね、正しい技術が、必ずしも感覚的に気持ちいいとは限らないぞっていう、そんな話をしたいと思います。生徒さんにね、こう教えてて、自分が思うね、その正しい技術、情報とかね、教えてると、やっぱ楽ですね、すごいしっくりきますね、弾いてて気持ちいいですっていう反応がある傍ら、やっぱなんかもう難しいですね、なんか動かしにくいっていうか、結構窮屈ですね、とかっていう、反応、難色を示す生徒さんもいるんですよ。だから結構こう、個々によってこう様々だったりするんですよ。で、そのしっくりくるっていうのをね、あんまりこう目指さない方がいい。ってか、そこを目的にしない方がいいよっていう話なんですけど、あとその感じ方。その気持ちよく感じるかどうかって結構個人のその主観的な問題なので、そうだから同じ動作をしててもそのしっくりくる人もいれば来ないっていう人もいるんで、そうなんか一概にこれ先生これ合ってますこの感覚って合ってますかねって言われても、感覚論人それぞれだしなっていうんで、あんまり僕はその感覚とかっていうのを大切にしないようになんてこう教えてたりするんですけど、例えばね、その具体的にどういうものがあるかっていうと、その右手の技術で言うと、じゃあ例えばその小指の第三関節をしっかり90度に折りましょうっていう風に教えてるんですね。でざっくり言うと、親指はなるべく人差し指からこう開けてこう広げて持ちましょうみたいなね。で全く三味線やったことがない人がそれをすると、なんかこうやってこんな手開かなきゃいけないんですねとか、結構難色を示すんですよ。でもね、一方で経験者っていうか、もう僕じゃないところよそでこう習ってて、で小指を開きましょう、こう指を開きましょうってこう習ってた人が小指90度に曲げていいですよとか、指開かなくていいですよって言うと、すごい楽ですねとかね、手首の可動域とかすごい広がるんで、こんな楽なんですね、バチ持ってて痛くないんですねっていう反応になったり、こういうのも結果同じ形になってるんだけれども、その初心者か経験者かで全然反応が違うところだったりします。あとあるのは結構その手首をとにかく小屈しなさい、90度近くこうガクッと曲げてバチを振りなさいっていうねので教わってる人とかもいるんですけど、うちでは結構これも細かい調整いろいろあるんですけど、そんなに90度まで思いっきり曲げなくていいよって、多少手首緩めていいよっていう教え方だったりして、そういうのでも比較的楽ですみたいなね人が多いです。で一方で後ろバチの時にその海内海外だけで引かなきゃいけないんですよね。その外旋内旋ってこう手がバタバタ動いちゃいけないんですけど、バタバタっていうかそれ上がったりしちゃいけないんですね。同じところで回転するといいんですけど、これはね結構不自然な感覚だと思います。正しいやり方なんだけど不自然な感覚で、普通に効率よく力入れようとすると海外もしつつ外旋もしてこうバンってこうぶつけた方が、強い力を埋めるんですよね。ただ別に三味線ってそんな力必要じゃない上に外旋すると正確性が落ちるんで良くないと。だからその不自然に外旋内旋しないで海内海外だけで やんなきゃいけないって、この制御してる感じがそうなんか本能的に気持ち悪いと感じる技術だったりしますね。だこういうのが正しい技術なんだけどしっくりこない技術みたいな感じです。で次にその左手なんですけど、もう左手なんかねもうほとんど不自然、もう正しい技術でやろうとするともうすごい気持ち悪いし疲れる。何かっていうと、基本的にそのツボにこう指を届かせるために人差し指は第三関節こうやって後傾してもう後ろにひょいってやって、で薬指は前にこう前傾する小屈するんですよね。でそうするとこの人差し指と薬指は開くんですけど、弾きにしても薬指はもう小屈で人差し指はもう背屈っていう風にこうやっていかなきゃいけない。でこれがやっぱりその脱力したいとか自然にしようとするとこう幅が縮まっちゃったり、その指の力単純に弱まっちゃったりとかするんで、正しいフォームをキープするのに結構力が必要なんですよ。だからその手首もこうカクカク動いちゃいけないから、竿に対してずっとこう一定の角度で行きたいから、ここにふにゃってしたくないと。結構意識的にその力を入れなきゃいけないのが辛いというか、そんなに筋肉に負荷はないんだけれども、そう意識的にちょっと面倒くさいなっていう思っちゃうところなんですね。例えばそういうような感じで正しい技術なんならねしっくりこないことの方が多いですね。
ていうかその本能的にそのしっくりくる感覚ばっかりだったら結構三味線ってすごい簡単だと思うんで、そう結構その理性でそうこう体をすごい制御してもうこう統制してこういう風に動くようにってもうめちゃくちゃ意識して命令しないと正しく動いていかないんで、結局そうその絶対に気持ち悪いものとも言い切れないし、その感覚的に気持ちいいものとも絶対、気持ちいいものばっかりでは絶対ないですね、少なくともね。そうという感じでしっくりくるとか感覚的に楽とか気持ちいいっていう感覚をあんまり大事にしないようにぜぜひひでしっかり、個々の技術を見てってくださいという、そんなお話でした。それでは。